時々夢に出てくるトラウマ。A ちゃん編その3、説明しよう。A ちゃんとは僕が大学生の時に付き合っていた彼女だ。説明終わり。サンシャインに行こうと池袋にやってきた僕たち。ところが、ごめんなんかめまいして歩けない。ちょっと休ませて。急にめまいが来て倒れかけた僕。何してんだよ。せっかく来てやったんだから早くしろよ。ごめんこれマジなやつ。マジでちょっと休ませて。何が起きたのかは今となってはわからないが、急なめまいと吐き気により身動きが取れなくなってしまった。すると、お前のそういうたまに体調悪くなるのムカつくわ。あたし帰るね。確かに僕は外出先でよくお腹を壊したり頭が痛くなったりするが、まさかそんなことを言われるとは思わなかった。僕は今海外に住んでいるが、日本と違って外にほとんどトイレがないのでよく漏らす。